自分でブリーチから自分でカットをここから伝えていきたいと思います。これはハイライトですね。はい、カットの方から、伝えていきたいと思います。ハイチューブ TV。はい、まずはカットからなんですが、スタイリングしてる状態で切った方が2ブロックの時、こういうようなスタイルの時は非常に分かりやすいですね。まあジェルなのでスタイリングしてから、必要なところをカットしていく方がイメージをつかみやすいですし、あとですね、この僕は鉢が張っているんですけれども、8ラインをですね、このセニングでぼかしているんですが、これはフェアリーシザーの T2 セニングというものです。これが10% 以下のセニング率なんで、本当に自然に削げるんですね。なので、まあ、自分でね、やっぱりセルフカットしてるとやっぱり穴が開きやすいので、こういう穴が開かないセニングをちょっと使っております。これはフェアリーシザーのベースのショッピングカートの方を見ていただければ、商品がわかるかなと思います。下の説明欄を見ていただければわかります。で、このような感じで、ネープはですね、上から下に刈り上げていくような感じです。下から行くと穴が開きやすいんですね。で、上から下に向けていくような感じです。で、一番危ないのはネープの肉を挟んでしまうハサミで、これが非常に危ないので、目が粗いセニングですかね、そちらの方は使用しないでください。肉挟まってね、血だらけになってしまうと大変ですので、まあ少しね、これ浮かして切ってるような感じに近いんですよね。肌につけてそうなんですけども、若干浮かして切ることで、で、この一番最後の、アウトラインは少しですね、このような感じでぼかして、ゼロでつないでいくような感じですね。はい、このゼロにつなぐときは本当に気をつけて、あまり押さえつけちゃうと皮膚切れちゃうので、ちょっと浮かしてね、髪の上をハサミが滑ってるような、そういう感覚でやっていきます。で、カラーに入ります。で、これブリーチなんですが、ブリーチオキシ 1.2 倍ですね。こちらの方を、コームで、塗っていくんですが、これはコームで塗る理由としては、根元から塗ってしまうと根元が伸びてきた時おかしいっていうのと、ちょっと根元が余ってる方がバランス良かったりするんですね。なので、根元からやっております。で、これもですね、たっぷりやっぱりブリーチ剤っていうのは塗布量を多くしていかないと染まりが悪いんですね。それでかなりですね、何度も塗っているんですが、コームにハケでブリーチ剤をつけて、でそのブリーチ剤で、コーミングしている状態です。何度もやっている理由としては、これですね、こういう風に溜めて、それから塗っていきます。本当にたくさん溜めていかないと染まりムラができてしまうので、何度も何度もやっていきます。で、根元は少しね、開けてください。意外と根元開けた方がデザインとしても良かったりするので、あんまりこう攻めすぎる、綺麗に塗ろうとか、するとあんまり良くないです。結構ラフにやった方が仕上がりはいいはずです。で、ネープは下から上にですね、このような長さによってちょっと違うと思うんですが、なるべくブリーチ剤が全体にこう行き渡るような感じにやっていきます。で、まあ、これはね、個人差があるんですけど、まあ、僕はちょっと温めてみました。時間がちょっとなかったので。はい、で、こっちブリーチですね。僕の場合ですね、メラニン色素が非常に多かったので、1回のブリーチ剤だとこのようにオレンジっぽくなってしまったんですね。前髪だけ、まあ、以前抜いたことがあったので、
明るくはなってるんですが、基本的にその以前抜いたブリーチしたところ以外は抜けてないですよね、あんまりね、1回のブリーチだと。なのでこれ2回目のブリーチになります。で以前抜いた前髪のところをちょっと避けるような感じで、ブリーチをしていきます。まあ先ほどと同じようにですね、薬をためながら、アラバの方に、カップからアラバに塗って根元をつけないようにしてブリーチを、2回目のブリーチをしていきます。これはですね、毛先を塗らないで、リタッチですね、毛先の明るさを残しながら根元の伸びたところだけをやる方法です。でこれがこのアラバのコームだと簡単にできるんですね。でこれちょっとすごい顔してるんですけど、目に入っちゃうとブリーチ剤ってすごく危険なので、絶対目は細めてください。で目に入ると本当に危ないの ですぐ処置してください、ね、絶対目に入れないようにしてください。はい、ブリーチが入っちゃうと本当に失明の、ね可能性もありますから、すごく危険です。でラップをするときもあまり強くラップしてしまうと地肌にブリーチがついてしまうんで、そーっとするような感じです。あんまりテンションかけない方がいいですね。はい、で、2回ブリーチして、これからカラーに入ります。これはクリア剤なんですけれども、スローのクリア剤、1液原液を2剤使わず、原液をですね、毛先の明るかったところありますよね、毛先の明るいところがまだやっぱ明るいので、ここが色入りやすいんですね。ですのでこの部分に直接1液のみを塗っていきます。これはクリア剤といって色がついてないものになりますね。このクリア剤の1剤をここに着用して、時間差を時間差でね、触るような感じにちょっと調節してます。で口で溶かして、1剤だけだとなかなか浸透しないんでね、手でこう浸透させながらやっていきます。でこのスローのカラーの、こちらの方は、モノトーンの 10ですね。でモノトーンの10をまた先ほどのブリーチと同じようにハケにつけていきます。モノトの10は 6% で割っております。1対1ですね。でこれを全体につけていきます。はい、このような感じでね、先ほど毛先にはクリア剤を塗ったので、塗るのはもう全体にいっぺんに塗ってしまいます。お客さんやる前とかだと分けて塗ることができるんでいいんですが、自分でやる場合っていうのがやはりこのようなやり方をしていかないと非常に毛先の方が難しいんで、分けて塗るっていうのがなかなか難しいですから、最初にカバーをしちゃうってことですね、クリアの1剤で。で、これは何やってるかっていうと、根元側が染まらなかったら根元のオレンジ味が出てしまうんで手でなじませております。でですね、ちょっと根元の方がオレンジっぽく、オレンジ味がなかなか取れなかったんで、スローのブルーを単品をちょっと直接ここに乗っけてるんですね、スローのブルー単品をこの周りに乗っけております。はい、でこの、ゴールドウェイのワックス、これすごく使いやすくて、ジェルワックスなんですが、ワックスに近いというか、あんまりジェルっぽくなくワックスっぽくないと。非常に説得力も強いですし、結構サラサラするので非常に使いやすいです。それでちょっとスタイリングしております。多少ですね、根元側のブルーが流すときに毛先にちょっと入ってしまったんですが、この辺はね、2日ぐらいで色は毛先のは抜けてくるので、ちょうどいい色になるかなという感じですね。今度はね、バイオレット系もちょっと試してみたいなと思っております。一回抜くといろいろ色で楽しめるので、いいかなと思います。結構ねこのゴールドウェルの、ワックス非常に使えるんで、いろいろ使ってみたんですけど、結構デューサーとか使ってたんですが、このゴールドウェルのやつ使うとちょっとやめられない感じですね。独特の質感が出て、ベタベタ感がまずないので、ジェルみたくこうウェットになりすぎなくてすごくいいんですよね。ですキープ力もありますし、でこのような感じで、カットとカラーっていうのを、一人でちょっとやってみたんです。